3番手から動いてきました。6番の刈り込みが上昇します。誘導が退避するタイミング、金が入って6番の刈り込み一気に前に出ました。刈り込みがジャンから仕掛けていきました。3番止め、そして4番の平子、その後ろに1番の奥井、さらには5番の杉沢、2番の村田、ラスト7番神沢、残りは1周、ホームから仕掛けました。1番の奥井が仕掛けていきます。さあそれに合わせるように3番の止めも踏んでいきまして、最後のバックストレッチです。逃げるのは6番の刈り込みですけれども、外側から1番の奥井が飲み込みに行く。この奥井に4番の平子が乗っていきまして、最後の直線に入ります。1番の奥井に先頭変わりました。4番の平子が続いていきまして、1番4番3着争いどうでしょう。